グローバルボーイズグループ INI の西博人が9日放送の日本テレビ系バラエティ番組上田と女がディープに吠える夜、毎週火曜夜11時59分に出演、セクハラかもと思う言葉を明かした。西博と筋肉見せてはセクハラ、ハラスメント疲れがテーマのこの日、女優の島崎遥が最近、知り合いの60代くらいの男性からのメールだったんですけど、PS 放送されましたか？ってきて。とセクハラと感じたメールを告白。島崎が出したエッセイの中で、ヘルメス、ワーキンを買うなら放送しろ、という言葉に触れており、知人男性がそれを読んでのメールだったそうだが、島崎はそれで終わればいいのに、最後の文面に、次を愛した時に胸がふっくらされてたらっていうことを想像してしまいましたってと苦笑いでそのメールを振り返った。島崎の告白に、気持ち悪いですねと顔をしかめ嫌悪の表情になった西。でも僕が思うのは、男性から女性にそういうのを言うのって僕も聞いてちょっとゾワッとしたんですけど、逆に僕もファンの方から、筋肉見せてって言われることとかあるんですよ。そういう内輪を持っていたり、別にそれが嫌だとかじゃないんですけど、あれってどうなんだろうと言われることに嫌悪感はないとフォローをしながら疑問を呈した。西博と大久保佳代子とセクハラ議論。それに対してお笑いコンビオアシズの大久保佳代子が筋肉を蓄えてる人に筋肉見せてってダメなのかと疑問を口にし、下心はあるよと明かすと、笑みをこぼした西、下心あったらそれってセクハラじゃないんですか、と大久保にを唱えたが、下心なくて筋肉触っている方が怖くない。どういうつもりでってと大久保が西の発言にこうむる勢いで反論し、西はタジタジとなっていた。